こんにちは。日本学術書道会の田村喜覧です。今日も日報出版社の前後牧場筆記から前後を選び、その解説文を読んでから後でその前後を半紙に筆で書いてみます。今日の言葉は魔界を離れずして仏界にいるです。魔界とは悪魔のいるところで、現世の汚れを色濃く背負ったところ、その魔界から離れることなく仏界にいるということ、つまり悟りに達すれば魔界も仏界も超越したところで物事を考えることが可能であるということです。それでは今から魔界を離れずして仏界にいるを書いてみます。最後までご覧いただきありがとうございました。